京大阪の南にオープンしたユニクロ心斎橋店。もともとは GU 心斎橋店だったビルを改装し、地下1階と2階はユニクロ、3階と4階は GU という一体型の店舗に生まれ変わりました。テーマは大阪を元気に。実はこの店には地元の商店街を巻き込んだ異例の試みが。今年8月、世界にブランドを発信するグローバル旗艦店だったユニクロ心斎橋店が、海外からの旅行客の減少などを背景に閉店しました。ユニクロさんのあったところが入り口になりますね。ここがこればっかしは何とも言えんですけどね。商店街では日々の通行量がセンサーでカウントされています。グリーンが今日の数字やから、ちょっと去年より悪いね。人の流れが抑えられていることに安堵しつつも、戻らぬ活気に複雑な思いです。商店街全体ではこの1年半で2割を超える店舗が営業停止に追い込まれました。そんな中動いたのがユニクロでした。別の場所で再びスタートを切るにあたり、商店街を活気づけようと南の町に協力を求めたのです。こんにちは、はじめまして。すみません、ユニクロ心斎橋店サービスマネージャー堂屋と申します。心斎橋店で働く堂屋さん、撮影しているのは南で働く人たちの姿です。どんどん撮っていきますね、はい、あ、笑顔が嬉しいです実は彼女たちをモデルにユニクロの人気商品ヒートテックを紹介する巨大なポスターを作るというのです。撮影に協力してもらった店舗からは、それぞれの店で使える商品券も提供してもらいます。オープニングイベントの抽選で当たる景品にします。営業を続けたいっていうのはやはり皆さんあるので、自分のところも盛り上げつつ周りも盛り上がってくれたらいいなっていうのはあります。さらに町をつなぐ地下鉄大阪メトロも巻き込みます。駅構内などにユニクロのポスターを貼ってもらいます。賑やかな大阪をイメージしたコラボ T シャツも出来上がりました。ここまで広く町全体で協力し合う取り組みはユニクロにとっては異例のことです。これ従来だと東京から誰かが来てやってるとか企画してうんぬんなんですけど、そうではなくて、ここに所属してる社員がまあご挨拶から関係作りから全部やらせていただいてる、こういうことが将来だと思ってやってますね。オープン前日、こちらに、うわびっくりしましたね、ここまで大きいとは。店内には南で働く人たちがモデルのポスターが。こちらおすすめです買い物の帰りとかに休憩していただいたりとか、寄っていただけるんじゃないかなと思って楽しみにしてますね。待ちわびた人が列を作り、予定より30分早くオープンを迎えました。コラボ商品や先行販売品が次々と手に取られます。南の店に協力を仰いだ抽選会も大盛況。当たりましたね、はい、やりました。西屋さんの割引券です。昔から結構行っててすごく嬉しいです。そしてあのポスターに目を留める人も。宇治園ちょいちょいお茶会に行ってます。お店どんどん閉まったりしてるので、なんかまあ歩いててもちょっとね寂しいな。少しずつこうやって復活していけばいいのかな。商店街の理事長もリニューアルオープンに駆けつけました。同じ仲間として非常に嬉しいですね。大変な皆さん状態ですけれども、まあこれに打ち勝ってですね、やっぱり心斎橋は大阪の一番中心街ということでですね、そして日本一目指せれるようにですね頑張りたいと思ってます。南の街に一つ明
るい光が灯りました。